これ。いただきます。いいね、おどろおどろしい感じが。じゃあ、いただきます。リンゴが入ってんのはよく辛みがあるけど、これなんだろう。七味が口の中に残ってるような辛みが少し、キウイ感はないです。全然。あ、辛い、なんでほうじ茶感はゼロです。それが辛いのかな、なんか。たまに塊があるんだけど、それが小松菜なのかリンゴなのかが、ね、ちょっとよくわかんない。シャリシャリさんが、美味しいんだけど、後味がね、辛い。ちょっとわかんない。すみません。ごちそうさまでした。